二等分線の交点を P としますと、でこの時点でこれちゃんと書くんだよ。これちょっと黄色一回消すね。黄色く消す。でこうするこうするこうする。でまずこれ二等分線二等分線ってここに書いてあるんだから、これまずここは二等分線二等分線って書くんだよ。OK? でその交点を P とした時、 PB イコール PC であることを証明しなさいっていう風な話なんだよ。もう書いたらわからない。だってこれまず AB イコール AC である。つまり角 B イコール角 C ってことがわかるよね。 OK? 角 B イコール角 C っていうことがわかる。そしてこの辺 BD は角 B を2等分しているので、角 EBD イコール角 CBD、 こことここが一緒だよってことがわかる。また辺 CE は角 C を2等分しているので、角 ACP イコール角 BCP だね。 OK? そして角 B イコール角 C もこれ言ってるよね。角 B イコール角 C を使うと、角 BBC ここイコール角 BCB ここだっていうよね。よって二角が等しいので三角形 BBC は二等辺三角形である。これがゴールです。そして最後、こいつが二等辺三角形だねって言えたということは PB イコール PC であると言えるよね。そうなので、そういう風なやり方でやってあげるようにしてください。つまり二等辺三角形の証明問題で定期テスト何出てくるんですか。もうワールドカップ始まっちゃったか抜けちゃった人はもう知らないよ。そう、まだ残ってる人限定ね。そう、これ何が大事なんですか、二等辺三角形の証明において。何が大事かというと、とにかくここです。大体定期テスト出てくるのって、二等辺三角形ってどうやってできますか。こう、要は2つの辺が等しいことを証明しなさい、もしくは三角形 ABC が二等辺三角形であることを証明しなさい。この2パターンしか絶対出てこないです。そう、なぜならばそれ以外は習ってないから。そうなので、この2つをしっかり二等辺三角形覚えて、この中で要はあとは当てはめだよね、見つける作業だよね。そう、この見つける作業、詳しくは YouTube の方で見てみてください。 OK? っていうところで二等辺三角形編終了です。それではポーン。